皆さんこんにちは。今日は長崎県の長崎駅に来ています。本日は2022年9月23日、この9月23日は西九州新幹線が開業した日になっています。西九州新幹線は長崎と武雄温泉間67キロほどの距離を営業運転開始したものになっていて、基本的に武雄温泉の乗り換えというのはちょっと隠しながら一体化して長崎と博多という形で営業運転を開始しております。さて、そんな西九州新幹線なんですが、実は長崎から出る終電の1個前の列車、まあ詳しく言うと武雄温泉に向かっていく終電の列車っていうのが、実は新幹線の終点ではない、要は新幹線の駅でもない行き先を行き先に出して走っていくという、ちょっととんでもない列車が運転されるんですって。ということで、今回は西九州新幹線の終電、新幹線の行き先ではないのになんでこんな行き先出すの、というちょっと謎の列車を皆さんにご紹介していきたいと思います。では今回もよろしくお願いします。ということで、長崎駅の中に入ってきました。もう何度もご紹介している通りではありますが、このように緑の窓口の横には様々なこんな感じでお花が飾ってありまして、さらにこの左側を見ていきますと、いよいよ開業したよということで、このようにあと0日で、もう今日ね、3桁ぐらいの時から見ていたんですけれども開業になっています。で、そしてこの左側が新幹線乗り場ということになっているわけなんですが、ご覧ください。ここからは特急列車、これまで乗ることができていて、 LED っていうのも特急列車を別扱いしていたんですが、このように今となっては長代経由と一宮経由ということで、特急列車は完全に姿を消してしまいました。まあちょっとそれは実は嘘でして、1本だけ2つ星4047っていう特急列車があるんですが、まあちょっとこれは団体じゃないですね、観光列車みたいなところがあるので例外でしょう。さあ、じゃあ新幹線側に行きたいと思います。さあ、ここで出てくる新幹線の行き先見てください。新幹線といえば博多とかそういうイメージがあるかと思いますが、この新幹線はさあどうでしょうか。もう論より証拠で見ていただいちゃいましょうか。ご覧ください。この上側に西九州新幹線の行き先がついているんですが、基本的に新鳥栖博多方面と書かれていて、博多に行くのが普通なんですが、この22時10分発かもめ64号の行き先をご覧ください。なんと門司港って書かれています。かもめ64号新幹線ですよ。新幹線なのに門司港行き、どういうこっちゃって話ですよね。いやー、ということでこれなんです。今日皆さんにご紹介したい特別な新幹線、新幹線の駅でもない行き先が新幹線になってるよっていうのは、かもめ64号門司港行きのことを指しております。このように下側で駅が小倉&門司ということで、すごい駅が長いんですよね。これがどうしてこんな風になってるのかっていうのは、まさにこの西九州新幹線の仕組みになっていまして、こんな感じ。武雄温泉で門司港行きリレーかもめ64号に接続しますということで、接続相手のリレーかもめっていうのが門司港行きになっているので、その行き先をこの長崎からいきなり出しているってことなんですね。まあ、だったら博多でもいいじゃんっていう気はするんですけれども、まあでもそこはなんでこうなったんでしょうか。まあ、ちょっとすいません、理由もわかんないんですが、博多、福間、東郷、赤間、織尾、黒崎、八幡、戸畑、小倉、門司というのがこの長崎で全部出ちゃってるんですね。じゃあいよいよこの新幹線方向幕等々はどうなってるんでしょうか。では改札口入っていきましょう。門司港行きを見たからにはこの左側も見ておかなければなりませんね。ご覧ください。西九州新幹線とこのその先のリレー特急についての運賃表が用意されていまして、このように博多と小倉までっていうのは運賃が用意されていまして、ただ小倉が山陽新幹線になっていますように、そもそもここから先リレー特急等々を使って小倉に行くってことは想定されていないんですね。このように右手側をご覧ください。路線図ついているんですが、博多まではありますが、北九州はさすがに考慮されていないということで、いかに今回乗車する列車が特別なのかってお分かりいただけますでしょうか。では一方でこの時刻表も見ていただきたいんですけれども、ご覧ください。まあそもそも長崎から1本で博多に行くことはできないわけなんですが、こっからすべて博多行きを名乗っています。なかなか面白いですよね。そんな中で1日2本だけ違う行き先があって、この門司港行きが今回ご紹介する64号、さらに最後の新大村行きは新大村に車庫があるので入庫のための3桁かもめというものがありまして、この2つが異端児になっています。お、
はい、ということで駅の方も門司港って案内しちゃいましたね。早速改札口を通っていきます。よいしょ。いやー、長崎から新幹線の切符を入れるって不思議だな。よいしょ。ということで新幹線の切符を入れてきたんですが、今回かもめネット切符という特別な切符が用意されていまして、僕は門司港まで乗り通しをします。ここから博多までは距離にするとだいたい160キロぐらいになるので、行き先も博多と出るんですが、今回門司港まで行くと200キロを確か超えるんだったかなということで、なんと終点は北九州市内になっています。そして9月23日当日限り有効ということで、これちゃんと長崎も赤インクつくんですよ。9月23、10時からの入場で、当日限りで北九州市内ちょっと厳しいですよね。でも終電まで使えますから、そこはご安心ください。で、今回の新幹線は1番奥側13、14番線から出発をしていきます。お昼間はめちゃめちゃ混んでいたんですが、もうかなりガラガラになりました。その奥から、あ、また駅のアナウンスで門司港行きと言ってますね。いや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 、やっぱり門司港なんですね。博多じゃなくて門司港。まあそもそもここで博多を出したところで、博多は新幹線はいても在来線ホームに着きますから、なんかがちょっと説得力に欠けちゃうかもしれませんが、しかし門司港は新幹線と無関係ですからね。いや、なんかすごく不思議な感じがします。はい、ということでホーム上に上がってきました。なんとホームには4つしかないかもめのうち2つのかもめが止まっていました。ちょうど右側に止まっているのは3号車が自由席ということで、普段はあまり見ることができない特別なかもめの一つ、最終列車です。かもめ102号新大村行き、2号車と自由席が重なるっていうのを1日で数回しかないことなんですね。こんな感じで新大村、そしてかもめにはどうやら3つのルールがあるらしくて、一番遅いタイプ、すべての駅に停車するタイプっていうのが青色になって、途中駅を1つか2つ通過するタイプが赤色、そして諫早以外すべて通過する列車っていうのは黄色になるんですって。ちょっと面白いですよね。そして見てください、この右手側、今回乗車をしていく列車がかもめ64号の門司港行きなんですけれども、この門司港行き方向幕をご覧ください。博多、次は諫早ということで、残念、門司港の幕はないんですね。いや、てっきりここで門司港って出すのかなと思ったんですが、どうやらかもめ64号博多駅のままとなっています。いやー、出ないんですかね。そして車内等々ではじゃあどんな構想になるんでしょうか。では最終列車門司港行き、ここから門司港まで時間も含めて乗車どんな感じになるのか、ぜひ楽しみにしてください。この列車は武雄温泉で特急リレーカーで64号、まもなく14番乗り場に22時10分発門司港行きかもめ64号が発車いたします。まもなく14番乗り場に自由席は22時10分発門司港行きかもめ64号が発車いたします。この列車は、この列車は新大村より博多小倉方面の最終列車です。お乗り遅れのございませんようご注意ください。2日市博多福間東郷赤間折尾黒崎八幡戸畑小倉門司に停まります。はい、では22時10分最終列車であるかもめ64号門司港行きは長崎駅を出発していきました。結構多くの方がかなり遅い時間にもかかわらずこの列車を取ろうとされています。長崎を出ると最初左側稲佐山等々が見えるよということで、景色はやっぱり DE 側がおすすめです。ではここで自動放送が流れてきますので、このように表示は博多駅で博多駅の特急と接続なんて言うんですが、どんな
自動放送になるんでしょうか。お聞きください。新幹線のあの声での自動放送が流れてきましたが、ここではやはり博多駅というアナウンスになっていました。この声で門司港ちょっと聞きたかったんですが、しかし自動放送だけでなく肉声放送も流れてきましたので、この新幹線の車内で門司港行き流れてくるでしょうか。本日は西九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はかもめ64号門司港行きです。途中の武雄温泉までは各駅に停車します。武雄温泉には22時40分博多23時41分終点の門司港には0時52分の到着です。2号で育成放送ではしっかりと門司港行きというアナウンスがされました。すべての停車駅を案内したわけではないものの、小倉や門司港は何時に着きますというアナウンスも流れておりまして、そして今乗っているのは当然新幹線です。新幹線といえば6時から24時までしか営業していないって話になってくるわけなんですけれども、なんとここでは門司港到着は0時以降ですなんていう放送が入ってきまして、まあ、要は0時過ぎに到着するっていうのを遅れているわけでもないのに新幹線で聞くことができる、これも結構重要なポイントだったのではないでしょうか。そして僕は今回自由席に乗車をしました。西九州新幹線は1から3が指定席、4から6が自由席ということで、東海道新幹線等々とは自由席の位置が異なっている点にご注意ください。まあ、僕の動画ではここまで結構指定席ばっかりご紹介していたんで、改めて自由席の紹介っていうのは開業後は初めてになりますが、このように 3+2 になっていて、なんか黄色っぽい色はしているものの、実際座席は N7XS とは変わりません。そして試乗会の時に枕カバーがついていないのはあくまで試乗会だけかなって話をしていたんですが、どうやら開業後も枕カバーはなしでの営業となっていたみたいです。リクライニングの角度はさすがですね。なんと言ったらいいんでしょうか、指定席よりも倒れまして座面も沈み込んじゃうということで相当に快適だっていうのは言わなお約束にしておきましょう。こんな感じで肘掛けにコンセントもついています。自由席も全ての座席にコンセントついていますので快適に利用することができます。足元もやっぱり結構広いんですよね。はい、ということでわずか8分、22時18分に諫早駅に到着をしました。諫早でもこのように門司港行きの表示出ています。まあ、今回の新幹線が開業して諫早までわずか8分で来ることができるようになったということで、開業前特急列車ですとだいたい20分ぐらいで諫早まで結んでいましたから半分以下になったってことで、やっぱ新幹線って早いですよね。こういう部分でも新幹線の速さなんていうものも感じることができちゃっております。そしてこのようにスピードメーターもご覧いただきたいんですが、在来線特急は最高速度は130キロでした。しかし新幹線では260キロになったよということで、諫早駅を出発してすぐに130キロを超えて高速で走るようになりました。まあ、こんな感じでトンネルがやはり多いわけではあるんですけれども、それでもちょこちょこ外も見ることができますから、意外と西九州新幹線って景色も楽しめちゃったりします。さあ、そんなお話をしていましたら続いて22時25分新大村に到着をしました。この新大村は新幹線開業に伴って新しく登場した駅になっていて、なおかつ長崎県最後の駅になっています。この新大村でもやっぱり門司港行きの表示が出ていて、この後は回送と書かれています。まあ回送っていうのもありますように、要はこの新大村駅近くに車両基地があります。そのため先ほどこの列車の後に運転する終電っていうのがあって、それが入庫のために新大村駅ってことになっているわけなんですけれども、要はこの新大村から先は今回のかもめ64号が最終列車になるよというわけです。こんな感じで結構降りられるんですね。まあ新大村ってことでもう長崎本線とは沿線ではないわけなんですが、こういったちょこちょこ利用というのも新幹線であるなっていうのが、結構地元の方にも浸透してるなってことで嬉しいなっていうふうに思いました。
こんな感じです。新大村を出ますと車窓の左手側、全然暗くて見えないんですが、大村湾が見えますので、これまでは在来線特急かおめ号、博多方面に向けて進行方向右側に有明海が見えていたわけなんですけれども、今後は右ではなく左側で綺麗な海をお昼だったら見ることができます。またこの新大村を出た後では車両基地も進行方向左側に見ることができますので、よろしければ進行方向左側も見てみてください。こんな感じで速度も200キロを超えております。最高速度は260キロにはなっているんですが、やはり日本一短い新幹線ということで、なかなか最高速度は出さなかったりします。でも200キロの表示が長崎県で見られるってすごいですよね。さあ、新幹線は22時34分、これも西九州新幹線と同時に開業しました嬉野温泉駅に入ってきました。今回のこの嬉野温泉と次の武雄温泉っていうのは新幹線の駅の中では初めて温泉の名前がついた駅になっています。そしてこの嬉野温泉から先は佐賀県の駅になっています。でこの嬉野温泉は新幹線だけが独立している駅になっていますので、これまでここから博多駅まで一気に行くことはできなかったんですが、今後はここから行くことができるということでかなり便利ですよね。新幹線なんでめちゃくちゃ早いということで、もう武雄温泉のアナウンスが入ってきました。武雄温泉のアナウンスでもやはり博多行きの列車と接続というアナウンスになっていましたので、肉声放送以外では門司港行きを新幹線で聞くことはできませんでした。しかしこれ乗っていると行き先も博多、並びに言い方も接続っていう言い方なので、なんか新幹線でそのまま博多まで行っちゃうんじゃないかなっていう錯覚にも陥っちゃうわけなんですが、まあそれほどまでに武雄温泉での乗り換えっていうのは印象を薄くしたいという、これは JR 九州の戦略なんでしょうか。ただこれはあらかじめ知っておかないと意外と乗り換えみたいな感じでびっくりしちゃうかもしれないので、皆さん西九州新幹線は武雄温泉でリレー特急に乗り換え、これはぜひお忘れなきをよろしくお願いします。お出口は左側です。11番乗り場に着きます。乗り換えのご案内をいたします。博多方面特急リレート方面64号門司港行きは22時43分、向かい側10番乗り場から発車します。本日は西九州新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。お忘れ物をなさいませんよう、よくお確かめください。ということで、車掌さんの放送でようやく乗り換えという放送が出てきましたので、接続ではなく乗り換えにここで気づいていただくことができるのではないでしょうか。まあ、というわけで多分これ接続だとわからない可能性があるので、西九州新幹線の場合は車掌さんの肉声放送が欠かせないなっていうのをこういう部分では感じました。進行方向左側ちょっと見にくいですが、赤色になっている部分、これが武雄温泉の温泉街になっていて、やっぱりここでも進行方向左側で綺麗な景色が見えてきます。ということで本当にポイントポイントは西九州新幹線抑えているんですね。さあ、そんなお話をしながら列車は22時40分武雄温泉に到着です。そして左側をご覧ください。10年ぶりに復活しましたリレー特急リレーかもめがちょうどホーム向かい側、改札なしで止まっていまして、まあそういう意味では乗り換えのストレスは極力低減されているわけなんですが、まあでもやっぱり新幹線で博多まで行けたらなーってどうしても思っちゃいます。では武雄温泉到着をしましたので、早速対面乗り換えを皆さんに実際に歩きながら秒数間隔でこれぐらいだよっていうのをまずはリアルタイムでご紹介したいと思います。はい、ということでまずは西九州新幹線の終着駅である武雄温泉に到着をしました。そして一体化して運転をするよということで、この乗ってきた新幹線はこの後かもめ65号長崎行きに変わるということなんですけれども、この左側ですね、リレーかもめ64号門司港行きになっています。いやー、博多行きばっかりなんですけれども、門司港行きがしっかりと出るんですね。いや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 、ということでこんな感じで左側いますのがリレーかもめ特急門司港行きです。 LED の行き先になっていまして、リレーかもめでちゃんと門司港出るんですね。いやいや、すごいな。ということでこの門司港行きのリレーかもめが走ってるのは1日1本だけということで、かなり貴重な列車になっています。あ、今度は赤色になりましたね。ということは
停車駅が全部ではなくちょこっと通過するタイプということのようです。さああと3分か。意外とやっぱり時間余りますね。ただまあ自由から自由ということで7号車と、6号車5号車っていう感じになっていますから、まあね4号車で5号車か。だから自由席指定席のリンクは意外と取れていますね。でこの最終列車の門司港行きなんですけれども、比較お入ってごで今一瞬聞こえましたでしょうか。カオメ号門司港行きですとアナウンスが入っておりました。でそうだそうだ、車内なんですけれどもかなりガラガラですね。やっぱり深夜ということもありまして、今日一日中やっぱカオメ号リレーカオメ号めちゃくちゃ混んでいたんですが、さすがにこの時間となるとガラガラということで、いや非常に過ごしやすそうですね。果たして門司港に行くとはどれくらいいるのかなっていうのもちょっと気になるところではありますが、はい、ということでわずか3分で門司港に向けて、今度は新幹線から在来線特急リレーカオメ号が博多に向けて出発をしていきます。おー、いやー新幹線から来たけどねって感じで、なんかあんまり実感はないわけなんですがね、えたった30分でここまで来ちゃいましたからね。では次は門司港行きの車内放送をお届けしたいと思います。じゃあね、カオメくんバイバイ。ということで車内の表記もこのように出ていますように、しっかりと門司港行きが案内されました。というかそれよりもびっくりしたのは、まさかのリレーカオメではなくリレーツバメなんていう風に車掌さんはおっしゃっていました。また自動放送はお昼に乗ったリレーカオメではついていたんですが、この列車では自動放送は特に流れることはありませんでした。結構びっくりですよね。しかし0時以降もガンガン走っていくってなかなかすごいなってことなんですけれども、もう10年以上前にリレーカオメ、リレーツバメはなくなっているんですが、それでも車掌さんの中ではリレーツバメと言いたくなっちゃうほどっていうようで、よほどリレーツバメって印象があったんでしょうか。ちょっとこれも気になっちゃいました。さあというわけで乗車をしてきたリレーカオメ、在来線の787系という黒い車両が使われています。というかこの車両もともとはリレーツバメでも使われていました。8両編成になっていて、今回は指定席ではなく自由席を使っています。でこんな感じで 2+2 になっていまして、本当にオーソドックスな特急型の座席です。やっぱり特急新幹線と違って前後間隔はやや狭くはなっていますが、新幹線と違いフットレストがついているのも特徴です。こう座席の柄もいかにも九州らしさがあって、リクライニングの角度もまあほどほどではあるんですが、それでもかなり快適な座席になっています。この列車は背面テーブルもついていますので、まあ、新幹線に比べればサイズはちっちゃいんですけれども、まあ、それでも快適に移動できるのではないでしょうか。こんな感じで787系は6両7両8両3つのタイプが用意されているんですが、今回の列車は一番長い8両になっています。新幹線と定員をなるべく合わせようということで787系も8両に増強されました。ただこの列車ご覧ください、残念ながらコンセントはついていません。特に黒い列車の場合はグリーン個室とデラックスグリーン以外コンセントはついていません。博多までの道のりだったとしても1時間ぐらいは時間かかってしまうので、その点新幹線との違いには注意してください。さて列車なんですけれども、江北駅に到着をしました。江北駅到着は22時53分です。この江北はもう言わずもがな、肥前山口から9月23日に駅名が変わった駅になっています。なんかすごく違和感はあるんですが、それでも LED も自動放送も、もちろん駅の方も全て間違えずに広告って言ってらっしゃったので、結構浸透しているというか、結構皆さん頑張ったのかもしれませんね。そしてこのリレー特急、もちろん在来線特急ですので最高速度は130キロ、だいたい120キロぐらいで走っていました。なんかすごく速度感があるので特急頑張ってるなって感じはするんですが、それでもさっき乗った新幹線の約半分ということで全然違いますね。また新幹線と違って結構この車両は振り子使ってるわけではないんですが、右へ左へと揺れてました。いやー全然新幹線と違うなっていうのもこういう部分で強く感じることができます。
さて列車は23時を超えて23時2分佐賀県の佐賀駅に到着をしました。奥には唐津線の列車が止まっています。この佐賀駅から博多方面に向かう最終列車っていうのも今回のリレーカオメ64号になっています。そのためかなり多くの方がこの列車に乗られようとしていました。正直言って武雄温泉結構ガラガラだったんですが、武雄温泉からだけでなく佐賀から先で意外と混むんだなっていうのをこの列車では感じました。では続いてこの佐賀駅でのリレーカオメ発車の自動放送を流れてきましたので、ちょっと特徴的な放送ですからそれを聞いてみてください。いやー、放送の途中でドアを閉めるってちょっと早かったですね。はい、そんな話をしながらも鳥栖二日市博多方面のリレーカオメというちょっと珍しい放送を聞いただくことができたのではないでしょうか。さて佐賀駅を出ますと続いて23時16分新鳥栖に到着をします。この新鳥栖が将来的に西九州新幹線が九州新幹線に合流するのではないかなと言われている駅になっていて、実は新鳥栖駅ホームに上がってみると、あ、これかということで西九州新幹線と合流するんじゃないかなというものを見ることができます。そしてこのリレーカオメに乗っている場合、長崎から来た場合でもこの新鳥栖で新幹線に乗り換えて、この後鹿児島中央方面、もちろんこの時間ですから熊本までしか行くことはできないわけなんですが、乗り換えるよということも可能になっています。ただ博多方面に行かれる場合はここで新幹線乗り換えるのはお勧めできません。ぶっちゃけリレーカオメの方が早かったりします。接続が悪いですから。さあ、そんなお話をしていましたら新鳥栖の新鳥栖に続きまして23時19分鳥栖に到着をします。この鳥栖は鹿児島本線との乗り換え駅になっています。ここから久留米方面に行ったりっていうこともできますし、結構駅としては大きい駅になっていまして、正直新鳥栖駅よりも在来線としては駅大きい感じになっています。そしてこの鳥栖までやってくると後ろにもう一本博多駅が用意されていますので、この列車を乗り過ごしてしまったとしても博多駅までは行くことができます。ということでやっぱり鹿児島本線になると本数も増えますね。こんな感じでリレーカオメ64号8両門司港ですから、しっかりと電光掲示板にもリレーカオメが戻ってきています。まあ戻ってきているってわけではないですが、それでもリレーカオメのリレーの文字は10年以上ぶりの復活になっています。さて列車は23時30分二日市に到着をしました。このリレー特急は江北と二日市どちらかに停車をするっていうのが基本的なパターンになっているんですが、最終列車の場合は深夜だからでしょうか、二日市も江北も両方停車します。はい、そしていよいよ先ほど新幹線で紹介された終着駅である博多駅に23時41分に到着となりました。博多駅までは1時間と31分での到着です。これまでの最速タイムは1時間50分でしたから19分ほど早く、そして西九州新幹線の平均的な時間としてこの博多駅までやってくることができました。ということで、まあここでお客様が入れ替わるんでしょうか、博多からめちゃくちゃ多くの方がこの列車に乗られようとしています。では少し博多駅の外に出まして、この列車のここから先のお話をしてみたいと思います。ということで列車は博多駅までやってきました。博多駅でお客様が入れ替わるんですね。ほとんどの長崎から来た方は降りられて、そしてここからまた違った方が乗っていくということで、お客様がガラッと変わりました。あ、ちょうど左手側なんだろう、特急列車が出発していきましたね。そしてこのように名前はそのままリレーかもめ64号門司港行きになっていまして、この博多駅で3分ぐらい停車をするってことになっています。まあ門司港行きリレーかもめなんですけれども、リレーカオメだけでも珍しいんですが、門司港行きっていうのがセットになるとなんだかすごく違和感がありますね。特急リレーカオメ64号門司港行きです。でお客様が入れ替わられましてめちゃくちゃ混みました。はい、博多からリレーカオメすごく混むんですね。今日は日中確かに長崎からの新しいお客様でめちゃめちゃ混んでいましたが、ここではなんと博多からの多分お帰りの方なんですかね、めちゃめちゃ混んだよということで、だいたい自由席の窓側はほぼ埋まっている状態渋滞になっております。結構なんか酔っ払ってる方もいらっしゃったり、あとはソフトバンクのユニフォーム着てる人もいたんで、そういった方の需要っていうのもあるんでしょうか。
はい、ということで23時44分博多駅で3分間停車をして、乗務員さんもどうやら交代をされたみたいです。ここから先がリレーカモメとして1日1本だけ走っていきます。いわば延長線の区間になっていきます。どんな走りになっていくんでしょうか。ではここからもお楽しみください。こんな感じで改めて車内の表示を見ていただきますと、門司港行き特急リレーカモメ64号と出ています。いやー、リレーっていう文字もやっぱり久しぶりなんですが、リレーカモメで門司港っていうのもなかなか珍しいですね。そして博多を出発して以降、乗務員さんも変わられたんですが、やはり自動放送というものは入ってきませんでした。すべて肉声放送での案内となっています。さあ、そんなお話をしておりましたら、列車は23時59分、もう日付も変わりかけなんですけれども、最初の停車駅福間に到着をしました。いや、長崎から、1本ではないんですが福間まで来ることができるってなんか不思議な感じがします。というか停車駅もかなり小刻みですね。ちなみに柏は通過をしていきました。そして福間を出る段階で0時1分という号で9月23日から9月24日に変わりました。新幹線の2日目ということになりますね。いやー、というかそれよりも長崎から案内されていて新幹線扱いになってはいるんですけれども、ついに日付が変わっちゃったぞということで、ここから先はもう本当に新幹線であれば運転しないというものになりますよね。そしてここで問題がということで、なんと次は福間のまま表示が変わらなくなっちゃいました。はい、どうやら表示が壊れちゃったみたいです。最終列車だからですかね、それとも1日1本だからですかね。ちゃんとここまでずっとリレーカモメって出ていたんですけれども、服まで全然変わらないぞってことで、こっから先はこの目の前の表示については一切対応しません。さあ、そんなお話をしながら0時6分、実は2分ぐらい遅れが発生しちゃいまして、次の停車駅である東郷に到着をしました。こんな感じでもちろん東郷に到着をしているわけなんですけれども、表示は福間のままっていう、なんかすごく違和感があるんですが、というかそもそもリレー特急がちゃんと東郷にも停車をするっていうのがなかなかいい謎でしたね。というかこの東郷停車もしっかりと出ていましたし、そしてこの東郷では反対側、大分からやってきましたソニックと行き違いも見ることができました。さて、列車は続いて0時8分赤間に到着です。左側ではもう夜間停泊ということで、朝の列車ですかね、深夜帯に入っていることをこういう部分でも実感することができます。右側は福間になっているんですけれども、列車は赤間に到着となっています。そして列車は2分ぐらい遅延を抱えたまま、オリオに0時20分に到着をしました。0時20分は定刻での案内ですので、2分ぐらい遅れていたって考えてみてください。そしてオリオから先はこのリレーカモメ64号が正真正銘の最終列車になります。オリオまではもう1本あと普通列車オリオ行きっていうのが運転をされていましたが、こっから先は特急が最終列車を担うっていう形になります。そしてオリオに停車をしてはいますけれども、やっぱり次は福間のままです。さあ、続いて列車は黒崎に0時24分に到着となりました。この黒崎からもまだ乗られる方がいらっしゃるってことで、追いやれる方もいるんですが、黒崎から小倉方面に最終列車として使いたい方もいるんですね。いやー、この時間だと特急きらめきなんていうのが深夜に走っていたりするんですが、まさかのカモメできたら、あれなんだこれってびっくりされる方いたんじゃないでしょうか。そしてここまで壊れていた車内表示器、ついに表示もやめちゃいました。あら、ということで、でも中途半端出ているよりもいいかなっていう感じはするんですが、ここから先表示器はなしです。そして列車は0時28分八幡までやってきました。北九州なんですが、すごく細かく停車をしていきます。長崎から八幡までってちょっとなんか考えられない感じもするんですが、で、ここまでやってくるとさすがに乗ってこられる方もかなり少なくなっています。こしてこの八幡とかですが、列車の行き先表示器ではなく駅の発車表でリレーカモメの文字が入りきらずにリレーカっていう表示になっていました。ちょっとそれを取ることができなかったのが、めちゃくちゃもったいないなと思ったんですけれども、よろしければ深夜に乗られる際とか深夜に八幡駅とか来られた際は駅の表示器等々も見てみてください。さあ、そんなお話をしまして、続いてまたまた4分で0時32分戸畑に到着です。
やっぱりここもさすがに乗ってこられる方は少ないなっていう感じというか誰もいないですね。はい、ということでいよいよ戸端にやってきました。さあいよいよ0時37分小倉に到着をします。北九州の大ターミナルである小倉駅です。そして小倉からは山陽新幹線との乗り換え駅というわけなんですが、もちろんこの列車はもう深夜遅い時間になっていますから乗り換え案内はありません。というかこれが終電ですし、さあ0時37分ということなんで、先ほどの長崎からは2時間半ぐらいかで小倉まで、まあでも乗り続ければ結構便利かもしれません。駅もかなりガランとしています。ということで小倉駅到着、ちなみに博多駅で新幹線に乗り換えて小倉まで先着しようっていう選択肢は残念ながら今回のリレーカモメとカモメ64号にはありません。ということで列車は途中駅の小倉までやってきました。現在時刻が23時40分ということで、若干遅れ気味、2分ほどの遅れで小倉までやってきています。そしてここから先が門司港まで走っていくという区間になっていまして、小倉門司門司港になっています。普段であれば小倉行きの特急なんていうのはちょこちょこあったりするんですが、門司港まで行く列車っていうのはほとんど存在しません。そのためかなり珍しい区間になっていくわけなんですが、果たしてどうして門司港まで行くのかっていう話につきましてはまた後ほどご紹介をしていきたいと思います。ただ小倉止まりだったらもしかしたらあのカモメ号でも行き先博多でなく小倉って表示できたんでしょうか。はい、ということで延長線のまた延長線、門司駅に0時44分に到着をしました。門司まで、いや長崎からってすごいっすよね。なんかもうすごいばっかり言ってる気がするんですけれども、特急列車として門司門司港に来る列車っていうのもかなり限られていますので、この列車門司到着は相当珍しいです。そして門司駅の駅名の表示なんですが、特急門司港だけになっていました。ついにはリレーカモメっていう表示も消えて特急だけということで、これきらめきだったらどうなっていたんでしょうか。ちょっとあまり門司港まで特急できたことがないので記憶がないんですが、とりあえず門司では特急だけの表示になっています。いやしかし門司港までなんで行くんだろうなんていうふうに思うわけなんですが、途中の門司でも意外と多くの方が降りられていたんで、それだけ需要はあるってことですよね。これはちょっとびっくりしました。そして門司では山陽線と分かれて在来線下関方面、要は本州方面と分かれていきます。ですからこの門司を過ぎたあたりでデッドセクションといって、車内が一瞬真っ暗になるようなんていうことも感じながら本州方面に行くことができたりするんですが、もちろん今回の列車はそちらの山陽本線方面には走っていくことはできません。でこのように奥側を見ていただきますと、9月22日をもって引退しました白い415系っていうのが門司ではこう疎開というんでしょうか、置かれていましてたくさんいますよね。ああ本当にお疲れ様でしたっていうものも車内で見ることができました。そして門司を出るといよいよ終点の門司港に到着をするわけなんですが、このように途中で小森江っていう駅があるんですが、小森江は基本的に特急は通過なんですね。なんかおまけでここも止まってあげたらってちょっと思っちゃいました。そしてこの小森江と、要は門司と門司港の間では進行方向左手側で綺麗に海が見える場所もあったりします。まあ夜なのであんまり景色綺麗に見えなかったんですが、それでも奥側でこうチカチカという夜景見ることできたのではないでしょうか。皆さんもよろしければ門司を出たら進行方向左手側にも注目してみてください。ということで長い長い旅が終了です。いよいよ門司港に到着です。右側見ていただきますと様々な夜間停泊の列車が止まっているということで、さすがは門司港ターミナルって感じがしますね。長崎から長かった旅、そして本来新幹線では存在しない行き先のはずの門司港に本当にやってくることができました。でもやっぱり在来線の駅なんですが、でもこの門司港がやっぱり新幹線で表示されていたというか新幹線で放送されていたってすごく違和感がありますね。ではいよいよ終点の門司港到着、この列車リレーカモメ64号降りていきたいと思います。ということで時刻が0時52分、ほぼ遅れなしで終点の門司港までやってきました。門司港到着ですね。
いや、このレトロな雰囲気がまたいいですね。今回は長崎駅からかもめ64号門司港行きなんていう風に書かれていたわけなんですけれども、本当に最後の最後まで乗り通しをしてしまいました。この門司港まで22時10分に長崎を出ましたから、だいたい2時間と40分ぐらいでやってきたことになります。距離も200キロを余裕で超えていますので、かなり長い距離この米英かもめにお世話になってきたことになります。いやはや新幹線のゴールではないですよね。どう見てもこの門司港駅は在来線の駅になっていますから、新幹線の行き先、まあ、確かに新幹線車両の方向幕は博多にはなっていましたが、駅の案内は全部門司港だったんで、ねえ、ここに新幹線ってやっぱり違うよねって感じがするんですけれども、いかがでしょうか。もう時刻も1時前となっています。この列車がどうして門司港駅になっていたのかって話については最後にまとめてお話をしていきたいと思います。最後のまとめに入る前に、どうして門司港まで小倉ではなくやってきたのかについてお話をしておきたいと思います。門司港と言いますのは、一つ JR 九州の車庫みたいなところになっていまして、要は JR 九州の車両がここでたくさんお休みをする場所になっています。小倉というのは確かに大きなターミナルにはなっているんですが、お休みをする場所というとまたちょっと話が変わってしまいまして、そのため最後の列車もう深夜遅いですので、この富士港まで列車を持ってきて、ここでこんな感じで左側たくさんの列車お休みしていますよね。お休みさせてあげて明日の朝の出発に備えるよっていう、そんな流れのために門司港まで持ってきているということなんですって。そしてこの門司港は鹿児島本線のスタートの駅になっているよということで、ちょっと見にくいんですけれども、奥にゼロキロポストも用意されているという、実は門司港って結構由緒正しき駅になっていたりするんですよ。まあこんな雰囲気になっていて、なかなか門司港、まあ、これついちゃったら小倉の方に帰ることもできないんでね、なかなかストイックな乗車経験になってしまうかところはあるかと思うんですけれども、いかがでしょうか。では最後に駅の外に出まして、今回の列車についてまとめていきたいと思います。ということで改札口出てきました。ここからまだ入れるようになっているわけではあるんですが、このように当駅発の列車は全て終了しましたよということで、もう今後この列車に乗って小倉方面に行くっていうのはできません。いやいやいや、長い長い一日でしたね。9月23日デビューというふうにここにも書いてありました。本当に九州どこに行ってもかもめ一色という感じで、いやしかしこの門司港雰囲気がいいですよね。いやーこれは最高です。じゃあ最後エンディングまとめていきましょうか。いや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 、なんか東京駅もすごく雰囲気がいいんですが、ここまで門司港がいいってちょっと久しぶりに来たんですけれども、改めて感動しちゃってます。はい、ということで改めまして門司港駅の外に出てきました。この先線路はもうありませんので、駅舎がデーンとそびえ立っているという、いやなかなか素敵ですね。はい、ということで今回は西九州新幹線博多方面への最終列車かもめ64号門司港行きに乗車をしてみました。普段であれば博多行きということになっていますので、新幹線の行き先にはなっていないというか、新幹線の駅ではない駅が終着駅として紹介されるかもめ号で、実際に門司港を確かに1回の乗り換えで来ることができたんですが、なんかすごいですよね。博多駅で博多で分けてもいいんじゃないかなって話になるかと思うんですが、では今回のネタバラシではないんですけれども、今回の最終の門司港行きというのは、これまでは博多発門司港行きのきらめきとしてほぼ同じ時間を運転していました。なんですが、まあ長崎からの博多方面への終電ということで、あの列車最終的に博多に到着をしてしまうと小倉方面の新幹線への接続はありません。であるならばということで、かもめのリレーかもめときらめき号をほぼ合体出した形で、夜の、まあ、輸送の需要に応えるということで、博多ではなく門司港行きとして運転をされていました。そのためかもめ号に乗られていた方はほとんど博多駅で降りてしまって、博多からきらめきとして、まあ、皆さん多分きらめきのイメージだと思うんですけれども、乗ってくる方が多くて、そこからまた別のお客様になるという、ある意味で言えば2階建てみたいな列車になっていたのも今回の特急列車リレーかもめ64号となっています。まあですね、ダイヤ改正で設定されていたということで、これまでも何回か長崎からのかもめっていうことで門司港方面はあったらしいんですけれども、どうもしばらくは門司港方面はなく、全ての列車が博多もしくは吉塚行きということになっていたっていうことになっていますので、
まあ、長崎から、まあ、ある意味で言えば一本でこの門司港まで来るようになったっていうのは、あ、すごい今駅も閉めてますね。うん、いやなんかすごく変わったと言いますか、久しぶりと言いますか、ロングランの列車九州にまた増えたなっていうことで、また九州の楽しみっていうものが増えていくのではないでしょうか。はい、ということでまだまだこれから今しばらくはこのダイヤで行くと思うので、皆さんも深夜の乗り鉄ということでかもめ64号終電に乗ってこの門司港に来られてみてはいかがでしょうか。はい、ということで今回の動画は終了したいと思います。この動画が面白かったという方はぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。バイバイ。